はい、どうも、こんにちは。今回でまた殺人探偵ジャック・ザ・リッパー続きからやっていこうかなと思います。前回は、とりあえず、教会が病院とつるんでましたっていう死体を、遺体をね、やり取りしてたっていうことが分かって、病院にちょっと詳しい理由を聞いた後だね。じゃあやっていこうか。で、中毒死した信者は重病人だからって言い訳が立つ。はい。そのまま教会で葬式を挙げて埋めちまえば、そいつが麻薬中毒者と知られずに処理できる。そっか、それもあんのか、そういう側面も。ああ、もしかしたら死体も掘り起こして売ってるかもな。連中がそこまでやったって不思議じゃねえ無よ。限ループじゃん。死んじまった信者に身寄りがなければ、その死体を病院へ売り払って金に換える。商品の売り先は引く手あまたで、相手も口が固い。なんていう商売だ。こりゃよく考えられてやがる。天国から地獄までの周遊コースだ。追加料金で道案内はついてねえが。うさんくさいとは思ってたがな。奇跡だとか救いだとか大それたこと言ってるだけに、えげつないやり口だぜ。えげつないな。何も知らねえ貧乏人を食い物にする魂胆が気に食わねえ。お、ジャックのやいいとつこ出だてるね。な。ジャックもバレてるよ、お前。もはやお前の過去バレてるよ、もはや。そういう言い方するってことは、間違ってる。間違ってる。病院出てからずっと黙ったままジャックの話を聞いていたアーサーがぽつりとつぶやく。ああ、合ってるだろう。あのじいさんの話も踏まえりゃ、こんなのすぐ。まあ、あいつらのやり方が間違ってるってことだろ。違う。あいつらのやり口のことほだ。ら、ほら、まあ、読めてるもん。読めてるもん、アーサーのことぐらい。もうジャンプの主人公だから。ジャンプの主人公みたいなやつだから、もうわかんだよ。突然言い出すから、間違ってる。って言って。あ？ってなるよ、どうせジャンプの主人公ってみんな。みんな主語抜くから、主語を。あんなのは奇跡じゃない。偽物だ。信徒たちは騙されているんだ。そんなに迫真で言わなくてもみんな気づいてるよ。だったらよ、どうするんだ、相棒。相棒。奴らはどうしようもないクズ野郎だぜ。だが、お前に何ができる？探偵一人が声を上げたって、信者がなびくと思うか？警察じゃないの？確かに。僕一人が声を上げたところで何も変わらないかもしれない。騒いだところで教団の後ろ盾にもみ消されて終わりだろ怖いよな。う。だが殺されるぞ。僕じゃない、ジャック。何？ジャック・ザ・リッパー、僕にはできない。だけ どお前なら。お前、だいぶ頼り始めたな、急にジャックのことを。いや、もう俺の選択によってんのかな、これ。まさか俺の選択がずっと、ほら、あれだったじゃん。赤い選択だったじゃん。だから、アーサーがジャックに頼り始めるのかな、これからのストーリーっていうのは。アーサーは目の前の男を見やる。いつも享楽的に笑う殺人狂の男。お前に僕の体を貸してやる。だから教団のトップを殺してくれ。アーサー、お前、もう取られるぞ、人格。大丈夫か？言うようになったじゃねえか、お前も。お、行こうぜ、行こうぜ、ぶっ飛ばしに行こうぜ。アマちゃんにもやっと分かってきたが、ああ。権力を傘に来た悪党に対するやり方ってのがよ。でもさ、これジャックも多分そういう風にやってきたんじゃないの？こういう今回みたいにさ、なんかたち悪い集団を潰した結果がなんか殺人鬼っていう肩書きになっただけじゃない？だから 逆に言えばちょっとアーサー危ないけどな。アーサーが大のジャック・ザ・リッパーになるけどな。今回だけだ。関係のない人は殺させない。サルーフ福音教団の構成員、そして裏で糸を引いている誰か、標的はそれだけだ。ああ、分かってる。任せるようになっあのた教団をな。潰すことに関しちゃ俺も特に依存はねえぜ。ザフカはどうなんだろうザフか。カ・エルビナ。苦しむ人に救いを与えること、それ自体は善なる行為だ。だけどやり方が間違ってる。まあ、多分あいついいやつだと思うけどな。だがよ、相棒、俺が殺したとして世間はどう見るかな。まあ、そうだよね。パッと見いい感じの慈善団体だもんな。何が言いたい。僕の中の別人格が出て人を殺しました。
僕は無関係です、なんてつまらねえことを言い出すなよ。まあ、確かにお前の選択で相手の人生を終わらせるんだぜ。それを受け入れられるのか。背負うさ、うん、間違いは正してあるべき形に戻す。まあまあまあ。アーサーは決意に拳を固めた。その様子にジャックは愉快そうに目を細める。いいだろう、そうとなりゃ用意をしようか。まあ、アーサーが弱くなり始めたな。ジャック・ザ・リッパー、久々の仕事だ、うん、ワクワクするな。おお頼んだぞ。どうすんの。あ、でも計画で、ね、計画出るのか。約束の期日、アーサーはローリーを呼び出し教団の調査結果について報告を行った。つまり、うん、サルーフ福音教団は奇跡で偽装した麻薬で人を引きつけ金をむしり取り、うん、客が死んだら今度は死体を病院に売りつけることで金に変えている。めちゃくちゃだな。そしてミシェル先生もその連鎖に取り込まれている。うん、このままいけば病気で死ぬ前に麻薬中毒で廃人に、うん、死後も教団に利用される金づるになる。そうなりますよ。そういうことになるね。うん、どうも連中には強力な後ろ盾が存在してるらしい。うん、僕が乗り込んでいっても平然としていたよ。後ろ盾ね。うん、念のため言っておくけど僕たちではないよ。わかるわ、それぐらい。わかってるよ。報告はこんなところだね。もうパスすぎるだろお前。実は僕の団体がね、僕のチームが後ろ盾でしたとか言い始めたらこいつやべえわ。ローリー、ありがとう。アッサ、うん、危険もあっただろうによく調べてくれた。これは約束の報酬だ。何、お土産買ってきた。ローリーは胸ポケットから小切手を取り出すとテーブルの上に置いた。この件で君に依頼する調査はこれで終了だ。うん、あとはミシェルと僕の問題になる。なるほど。ああ、そうだね。何すんので、この調査結果を見た君はどうするんだい。このまま放置しておくのか。そんなわけないだろう。ミシェルだけじゃなく他の信者も教団から引き離したいと思っている。はい。というと、信者たち真実を伝える。うん、教団の嘘を暴いて彼らに正当な道を進ませるんだ。君らしいな。うん、とりあえずミシェルは私が止める、うん、そちらは君の好きにやればいい。二面作戦ということだ。好きにやっていいんすか。ああ、お互いにうまくいくことを祈ってるよ。はい。祈り、今は嫌な言葉だよ。ちょっと敏感だねお前。うん、そうだったね。うん、今回は神頼みじゃない、僕らが頑張るんだ。いいだろ別に祈っても。あいつらに祈ってるわけじゃないんだから。縁起が悪いといえども別にね、元気考えたら別にいいじゃん。祈り、本来は交渉である行為だが、今の彼らには素直に称賛することはできなかった。ローリーはミシェルの元へ足を運ぶ。アーサーもまた事件解決のために行動を開始する時だ。よし、僕らも行こう。ちゃんと計画した？まあ、ジャックがいるから大丈夫かな、計画は。家具も物もほとんどない、質素な部屋、そこには数人の男が詰めかけていた。部屋の主はミシェル、彼女は訪ねてきた男たちに懇願をしていた。お願いです、スクルージさん。うん。今の作業が終わったら、猫のお金が入るんです。うん。だから、もう少しだけ。ああ、そっか、金借りてんだもんな。ダメだな。お前がそう言うから何度も期日を延ばしてるんだ、うん、これ以上待ってやったら他の奴らに示しがつかない。スクルージさん、名前あんのに顔はねえんだなお前。他の奴らは働いてちゃんと期日に金を返してるんだぞ、うん、そいつらに対して悪いとも思わないのか。本当だよ。それは悪いとは思いません。じゃあ払えよお前。おいだろ、はあ、だが安心しな、縫い子の仕事よりも稼ぎのいい仕事を紹介してやるぜ。そうだぞ。そんな、急に言われても困ります。甘えんなよお前。これおい、急じゃないさ。おお、何度も期日を延ばして待ってやったし。当たり前だろ。金を借りる際の契約書にも書いてあるだろ。ああ、連れて行け。ああ、行ってこい早く。はっはっ。金貸しのとこの部下が動き、ミシェルとの距離を詰めた。やめてください、やめて。
なんで？は？待て、彼女を話せ。ロリさん。ローリ。おやおや、これはローリーお嬢さんじゃないですか。お久しぶりです。まあそっか、団体でかい団体だったらあんまり絡む機会もないか。あいつよく頭を下げる金貸しの男スクルージ、その態度に居心地の悪さを覚え、ローリーを思わず目をそらす。で、何でしたっけ。うん、さっきの言葉はよく聞こえませんでしたよ。そのマフィアの娘として副首領として筋の通らない意見を口にできないという思いが一瞬彼女を口ごもらせた。しかしそれでもローリーはミシェルを選ぶと決めていた。彼女は顔を上げ堂々と訴える。お願いだ、ミシェルを話してやってくれないか。うん、彼女は私の元ガバネス、私の家族も同然の恩師なんだ。いいね、なんかちょっとリズム感じたな今。彼女は私の元ガバネスっていいな、ちょっとなんかリズム感じるわ。訴えを聞き、ゴッドスピードの首領の娘、そして副首領であるローリーにおもねるような男の表情が非常識な小娘に対する呆れ返った表情へと変化した。当たり前だろ。それはできませんね。できませんよそんなの。ああ、いいですか、ご存知だと思うが、借金というのは人と人の約束、契約なんですよ。あ、まあそうだよ。彼女は借金の返済が滞ってる、うん、だから催促もしていたし、返してもらうのは正当な権利だ。待ってるよお前は。そんなのは組織人としての常識ですし、社会通念上も同じでしょ。なのに話せ。それじゃあ筋が通りませんよ。本当だよな、甘いんじゃねえよ。間違っているのは分かっている、うん、だが彼女は私のファミリーだ、うん、見捨てるなんてできない。なんだこのクソガキは。はあ甘えてんじゃねえよ、私のハマミファミリーだ。じゃ金払いよなお前は。借金を帳消しにしろとは言わない、うん、ただもう少しだけ待っていてほしい。はあ、お願いだ。んだと。切々と訴えるローリーに呆れながらも、狩猟の娘である彼女に強行手段を取れない金貸しの男は諦めたように肩をすくめた。やれやれ、頑固な方だ。今日は引きますが、この件に関しては狩猟に報告させていただきますよ。いいですね。報告しようぜ。おい、話してやれ。は、はい。ミシェル、うん、金を用意しろとだけ伝えておきますよ。うん、ではまた改めて、ローリーお嬢さん。スクルージ、負けるなよ。帽子を取って軽く頭を下げると、金貸しの男は部下を引き連れ、その場を後にした。部屋に残されたのは苦しい、苦い顔をしたローリーと、悲痛な面持ちのミシェルだけだ。ローリー、ごめんなさい。うん、私のために、あなたは組織を。うん、本当にごめんなさい、うん、ミシェル先生が気にすることじゃないよ。ファミリーは助け合うものだって教えてくれたのは先生じゃないか。まあ、助け合う、助け合うですかそれは。僕はそれ助け合うではないと思うけどね。利用されてると思うよ俺は。ありがとう、うん、ローリー、うん、だけどあなたはもう私に関わらない方がいいわ。先生、これ以上関わってはダメ。先生、先生がひどい目に遭うことを黙って見てろって、うん、そんなことできるはずないだろう。できるわけないじゃん。ローリー、先生、私はもう組織を抜けているの知ってるわよね。知ってはいるけど。ローリーは小さく首を左右に振ると、ミシェルの冷え切った両手をきつく握りしめた。組織に戻ろう、ミシェル先生、うん、うちでお医者さんにかかって治療を続けていこうよ、うん、ね、借金の件は僕が何とかするから。最初からそれでよかったじゃんってなっちゃうよなこれね。むしろなんで最初それにならなかったの、逆に。何独立したの先生は。それでよかったじゃん、むしろ。ローリー、うん、ダメよ。何。ミシェルはローリーの手を振り解き首を横に振る。組織がお金に厳しいのは知っているでしょ。うん、知っているはず、私がそう教えたわ。うんうんうん、借金の返済をしないで、ましてやあなたが立て替えて組織に戻るなんて都合のいいことできるわけがないわ。まあ都合はいいわな。そんなの僕の力でどうにでも。バカ野郎お前、権力を振りかざすなお前。ローリー、バカ、ビンタしてやれよお前。ファミリーの幹部のはずよ、うん、人の上に立つ者として大きな家族を
私一人のためにないがしろにするべきじゃない。先生、ミシェル先生、だけどパチーン。ローリーはなおも言いすがろうとする。それに対してミシェルは視線を伏せた。呆れたわね、ローリー。あなたにはあれほど教えたのに。先生、そんなことも忘れてしまったなんて。あれじゃん、先生が態度変えて無理やり突き放すやつじゃん。で、ローリーが帰った後に、ごめんね、ローリー、こうするしかなかったの、っていうやつじゃん。そして顔を上げ、冷たい目線でローリーを射抜く。ほんと、自分勝手で。もう絶対そうじゃん。要領の悪い。うん。あなたは昔から、全く変わっていない。出た出た、もう絶対俺予想当たるから。ごめんね、ローリー。こうするしかなかったの。って言うから。ミシェル先生、もうお願いはしないわ。うん、ローリー・ゴッドスピード。うん。二度と私の前に顔を見せないで。見届けようぜ。あなたなんて大嫌い。帰れよお前。先生、帰れよお前よ、早く。ミシェルは顔を隠すようにローリーにその汗を細った背中を向ける。明確な拒絶、その態度で言葉で距離を置かれ、ローリーはそれ以上踏み込むことができなかった。先生、体を、早く出て行きなさい。体を大事にしてください。ミシェルの身を案じるローリーがやっと絞り出した言葉はただそれだけだった。ありがとう先生。ブレブレじゃん。部屋には肩を震わせながらおえつを漏らすミシェルが一人残された。言ってよ、ちょっと言ってよ、ごめんねローリーって言ってよ、ちょっと心の中で思うなよ。今日ここに呼ばれた意味は分かっているか。ローリーはマフィアの首領である自分の父を恐れることなくまっすぐに見返した。まあ2回目の忠告だもんな。ミシェルの件ですね、うん、スクルージから報告があったはずです。私は余計なことをしないようにと忠告したはずだ。うん。お前は自分の行動の意味が分かっているのか。分かってます。ご命令に背いた件に関してはその通りです。うん。ですが納得できません。逆らうなパパに。なぜだ。ミシェル先生はファミリーです。ファミリーじゃないだろ、もう互いに守り合うもの。ああそうでしょ。もうファミリーじゃないって言ってるだろ。忘れているわけではないだろう。ああ、ミシェルはすでにファミリーを抜けている。ほらもう我々とは無関係だ。もう事実じゃん。こっちがあくまで冷徹に生きた父に対してローリューは何か言いたいように唇をわずかに震わせる。そんなね、情で動こうと組織ってのは甘くないんだよ。どうした。ああ、何か言いたいことがあるのなら言ってみろ。情で動く組織なんか雑魚だぞお前、言ってみろ。お父様、ミシェルがファミリーを抜けたのは本人の希望なのですか。ギク。本人の希望とは言えんな。私の判断だ。ギク。それはどうして。ミシェルは肺を患っていた。まあまあまあ、過去診断された時には手遅れだった。手の施しようがないと医者にサジを投げられ、電池療法として空気のいい郊外へ行かせることにした。そっかそっか。余分なストレスも体に良くないと医者の指示があり、パパ私は考えた末にミシェルをファミリーから脱退させる判断をし、彼女も同意した。ちょっとお前、ちゃんとした判断してんじゃん。てか言えよそれローリーに。どうしてミシェル先生はロンドンに。それは知らんよ。おそらく死期が近づいたのを悟ったのだろう。生まれ育ったこの町で死にたいとそう願ったのだろうな。言うねえ、好きだわそういう、なんかはっきりして言って、はっきり言うの好きだわ。最後の救いを信仰に求める、それはいい。だがそれにかこつけて我々から金を借り、しかも返済が滞っている。本当だよな。加えてミシェルが出入りしているあの教団は我々の仕事場で勝手に麻薬を扱っている。いわば我々に対する敵対組織だ。めっちゃ分かってんじゃんパパアーサーに頼まなくてもめっちゃ知ってんじゃん。そんなところから麻薬を購入するのは、うん、我々に対する明らかな敵対行為だ。めっちゃ知ってるじゃん。待ってください。待てねえよ。多分ミシェル先生はあの教団が敵対組織だなんて知らなかったんだ。うん、ただ苦しくて痛みや苦痛を取り去るために
知らんよそんなの。知らなかったで済む話ではない。そうだよ。なしたことの責任は自らで取るべきだ。お前もそのことは理解しているだろう。だろう。それは幼い頃から叩き込まれた組織の掟であった。ミシェルに何度も言い聞かされ、心臓の奥の奥に叩き込んだ掟。ローリー、お前はファミリーなら守り合うべきだと言ったな。はい。だがな、ミシェルをファミリーだと言うなら、彼女に金を貸しているスクルージも、まあまあそうなっちゃうよな。どちらか片方だけに肩入れするわけにはいかない。ゲインファミリーのスクルージが勝つわな、そりゃ。私がファミリーの首領として公平な判断を下すのなら、罰せられるべきはミシェルだけということになる。そうですよ、まんまそうだよ。本当にちゃんとしてるよ。心情的には反発したい言葉、しかし組織の多さとしてマフィアの首領としては正しいとしか言えない父の言葉。息苦しいような気持ちを抱いたまま、ローリーは父の言葉に耳を傾ける。考え方は二つある。まず、ファミリーを抜けたミシェルは我々と無関係。だったら、彼女がどう扱われようが勝手なことだ。そうだな。だが、お前がミシェルをファミリーだというのなら、彼女にはけじめをつけさせる必要がある。意味は分かるな。お、流れ変わるか。ローリーは父親をじっと見つめると戸惑ったように目をそらしてうつむいた。お前は賢い娘だ。正しい道を選んでくれると信じているぞ。おう。顔を伏せたままのローリーをちらりと見ると、ライオネルは悠々とした足取りで談話室から出ていった。まあ、これがトップだよな。これがこの冷静さがトップなんだよな。ローリーは目を閉じて父の言葉をかみしめる。先生がファミリーと無関係だと言うなら、彼女が殴られようが蹴られようが振り飛ばされようが、僕は黙って見ていることしかできない。そうだよ。ミシェル先生をファミリーの人間だと言うのなら、敵対組織に利を与える行為という裏切りに、敵対行為にけじめを彼女の命でつけるしかない。おお。長い闘病にやつれ痩せ細ったミシェル。ローリーとの再会を懐かしみ喜んだミシェル。このまま放置しても、ミシェル先生が麻薬中毒で廃人になるのは時間の問題だ。だからって、僕は。なんすんの？なんすんのよ。あ、来たね。歌ってんね。アーサーは足音を殺しながらサルフ福音教団の礼拝堂へと忍び込んだ。めちゃくちゃ昼だけど大丈夫？ドピルマだけど大丈夫かな？真っ昼間だけど。礼拝堂ではザフカによる歌が催されていた。みんなの注意はそちらに向いており、アーサーが奥へと侵入するには絶好のタイミングであった。すんなりいったな。すんなりいったな。見張りだ。どうする？俺様に任せろ。いきなり行くの？行くねえ。そうさ、プルプルやめない？プルプルが面白いんだけど、プルプルが舐めてるのしか見えないもん。アーサーの体を預かったジャックは団員の背後に音もなく忍び寄ると、左腕で取り出したナイフを一閃した。崩れ落ちる男を受け止め、静かに床に横たえる。見開かれたまま虚空を見つめる瞳を見たアーサーはその目をそっと閉じた。さあ、テッド。行きましょうや。あそこだ。おお、やばいっすね。もう、なんか、アーサーらしくなくなってきたね。教官のこの部屋に続く扉を発見し、音を立てないようアーサーは侵入した。行くね、ダンジョン。おほう。こいつは。目がカッてなってるけど。いつもおるじゃんお前ら。お前らいつもいるんだけど。別のカットを作る余裕がなかったのか。いつもお前らじゃん。お前ら過重労働じゃん、めちゃくちゃ。もう大体お前らなんだけど、いつも役中が。以前も見た光景だ。老若男女を問わず多くの人々がよだれを垂らしながら、あられもない姿で床に転がり、奇妙な声を上げている。
お前血がやばいけどな。ちげえねえ、うん、けどこいつらはまだ運のいい方だ。おう、あっちを見てみろよ。見てみようぜ。ジャックの指差す先には複数の粗末なベッド、そこには青白い肌をした人が微動だにせず静かに横たわっていた。死んでるじゃねえか。俺は死んでるのか。おお、みんな泡を吹いてくたばってやがる。えぐ、こいつが奇跡を受けた奴らの行く末、楽園かよ。なんてありさまだ、まるで地獄だぜ。地獄だぜ。中毒死、ああ、いや、呼吸器不全だ。麻薬の過剰摂取が原因の。頭にくるぜ。さあこの地獄を終わらせてやろう。うん、悪しき者は根本から立つってな。いる根本。派手に暴れて騒いでおびき出すか、うん、こういった組織の首謀者ってのは責任者だ、うん、問題が起きれば必ず顔を出す。まあまあ何かしら来るだろうな。この人たちは。ほっとけ、後でロンドン市警にでも匿名で通報しろよ、うん、今は俺たちの仕事が先だ。当たり前だろう。おう、めっちゃ揺れた。あ、プルプルしてない。ちょっと偉そうだけどね、ここ。ちょ、どうしようかな。今回、じゃあ、ここら辺一旦切ろうかな。まあ、なんか、いい感じになんかカット切り替わったし。ちょ、ここら辺じゃあ、一旦切ろうかなと思うわ。じゃあ、あざした。